18年ぶりに復活する NHK 群像ドキュメンタリー新プロジェクト X 挑戦者たち、毎週土曜あと7時30分の取材会が4月1日東京 NHK で行われ、 MC の有馬義雄記者、森花子アナウンサー、制作統括の久保健一氏が登場した。有馬記者は個人的に昭和からの決別を裏テーマに掲げているといい、新シリーズが取り上げるのは平成、令和のプロジェクトを掘り起こして伝えていくのだから、新しい時代のプロジェクトはどういう価値観で、どんな人たちが実現してきたのか、そこを見ていくのは面白いのではないかと話す。しかし、収録を重ね、そう簡単じゃないかっていうことが分かってきたそうで、結局大きなプロジェクトって上司と部下の信頼関係だったり、時には自己犠牲を厭わないチームワークだったり、無償の家族愛だったり、あるいは友情だったり、そんないつの時代も変わらない人の思いがプロジェクトを大きく動かしているんだなっていうことを改めて知った。だから基本的には18年前のシリーズと変わらない。努力は報われる、きっと夢は叶う、そう信じて頑張ってきた人たちのドラマを丁寧に掘り起こして丁寧に伝えていきたいと意気込みつつ、とはいえ個人的には昭和からの決別も裏テーマとして持っていきたいと語った。